自分がどこに行きたいのかがもうすでに分からなくなってるっていうのが。業界だったらここぐらいに絞ってるんですけど、無理して業界絞る必要もないのかな、ちょっとそうね、気が楽になりました。どうもしゅんです。こんにちは。就活生座談会ということで、カイピックの悩みを取り上げたいと思います。ということでよろしくお願いします。僕の悩みはですね、業界を絞らずに、まあ、見てるんですけども、自分がどこに行きたいのかがもうすでに分からなくなってるっていうのがあります。僕自身結構影響されやすい人間なんで、まあ、最初は自分がどこに向いてるのかっていうのが分からなかったので、まあ、幅広く見てたんですけども、 あっちもいいな、こっちもいいなっていうのにどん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 暗がってきて、まあ、最終的にはもう自分の着地点が分からないみたいな、そういったものがあるので、ぜひ質問させていただきました。確かに行きたい企業分からないっていうのは結構あるあるですよね。それこそ就活始めたてだと思うので、そういった悩みとかってありますか？私は5月の最後の週ぐらいにインターンの課題に挑戦してて、それ挑戦してる時に、あ、この業界すごく面白いなって思ったのがきっかけで、なんか全部やってみようって思って、でもやってみて、その中で、あ、これ楽しいなと思ったら、その業界のインターン探してみたりっていうので絞ってます。結構絞り切ってるんですか？業界だったら5個ぐらいに絞ってるんですけど、企業はまだ全然絞ってないです。5個ってどこの業界なんですか？先輩に言われた金融業界、銀行とかを見とけって、そこを見てて、塾やってる人材とか教育金融のとこを見てて、あと IT 系を見てて、であと有名なところでメーカーとかを見てて、あと1個が忘れちゃいました。でもあれじゃん、全部じゃん。本当に全部全部絞ってないやん。まあでもね、数ある中の5個にっていうことですね。これからですもんね。これからです。先輩方はどういうふうに業界を絞って、もっと言うと企業を絞っていたの、行ったのかっていうところを、ちょっと22卒で内定が出て就活を終えたお二人にちょっとちらっとお聞きできたらなと思うんですが、じゃあまず池田くんからどういうふうに業界を絞って企業を選んでいったかっていうところについてお聞きしてもいいですか？大前提としてあんまり業界は絞ってなくて、最終的に行った企業も3月ぐらいから見始めたぐらいの感じだったんですけど、自分のキャパシティ限界があるんで、自然と今言ってくれたみたいに IT 興味ないなみたいな分かってくるんですね、自分で。勝手に自然に絞れていって、最後に残って自分のしっかりやりたいこととか志望動機が言える企業となった時に、なんか自分の限界の分だけ出していったら、なんか勝手に絞れていったっていう感じだったので、自分の見ている中で自然とやりたいことが言えるなとか、その興味あるなって言えるような感じをなんか出せる企業に絞っていったっていう感じですかね。じゃあすぐに決まるもんじゃないっていうことですね、今日は。あらまつは、私は就活では見つからなかったので、最終的に就活塾何ですかとか言われても、やっぱり自分の中でも定まらなくて、それはもう決めずに直感でいいなと思ったところは受け続けるし、違うなと思ったところは違うんだし、それの基準が業界ではなかったっていうのが自分の中での答えです。結局絞らなきゃいけないじゃないですか。でその選ぶ基準が業界ではないっていうところですね、どうですか、それを聞いて皆さん。確かに、でもさっき響いてない、響いてないね、素直だから返事してます。ちなみに皆さんは何で今選んでるんですか？その業界を選ぶ上でとか、企業を選ぶ上でやっぱ自分なりの基準みたいなのあると思うんですけど、皆さんが選ぶ基準とか、それが結局業界とか企業を絞る上でも結構重要な要素かなとも思うんですけど、現時点でっていうのでも、私はその逆にやりたいことが結構決まってきちゃってて、何かその課題行った時に、あ、人と人をつなげる仕事ってすごい楽しいなと思って、自分の過去を振り返ってみても全部人と人をつなげるっていうことにもつながってて、これがすごいやりたいなって思ったんですけど、逆にそれで業界絞っちゃうと後から変わらないとは今思ってるんですけど、今絞っちゃったら後々の選択肢がなくなっちゃうんじゃないかと思って、で自分の興味ない企業を向けてるんですけど、やっぱり気持ちが入んないんですよね。こっち側に気持ちが入んなくて、あ、どうしようって感じです。はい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 。ちなみにお二人は、すごい羨ましいなと思って、僕は最初すごいもう年収で見てたんですよ、もうやりたいことがない、実際そうだよね、やりたいことないんで、もとりあえずお金さえ稼げればいいだろうと思って年収で見てたんですけど、最近は年収で選ぶの
疑問を感じてて、っていうのもすごい稼げるけどブラックな職場っていうでも有名な企業さんの、うん、まあ、面接とか行った時にやっぱりなんか違うのかなって、うん、やっぱ分かる、揺れつつありますね。だからといって自分が何したいかって言われたら全く分からないんで、一応まあある程度年収は視野に置いておいて、プラスアルファでなんかないかなって思う、その作中で、うん、これから変わっていくかもしれないっていうことですよね。ちょうど最近就活始めてもちょっと揺れてるっていうぐらいだから、いろんな企業を見た上で3ヶ月後と全然違うこと言って、でも全然いいと思いますしね、変わっていくものだから。ということで、あのさっきの先輩方もおっしゃってましたけど、意外と企業選びの基準とか業界選びの基準って就活終わるギリギリまで決まらなかったりもするから、実際リアルだなっていうのも今日分かりました。決まらないし、もう決めようと思うとそれがストレスになるから、決めなきゃっていう概念を解き放ったの中もう感覚もすごい大事だなって思いました。ちょっとだけ見た。やっぱり今、まあ、無理して業界絞る必要もないのかな、ちょっとそう、ね、気が楽になりました、うん、というわけで今回 の, あのトピックの業界をどうやって絞ればいいかっていうのの結論は、絞らなくてもいいんじゃないかっていう新しい会が出たところで、今回はあの終わろうかなと思います。もし就活終わった方がいたら、どうやって業界を絞ったのかとか、どういう決め手で企業を選んだのかっていうのをコメント欄に書いていただけるとすごく嬉しいなと思います。ということで本日は皆さんありがとうございました。ありがとうございました。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。